どうも安田です。アフターエフェクツで5秒のモーションを100個作るという挑戦をしたら、何作ろうと悩む時間が大きく減りました。今回はこのチャレンジを通して分かったことをお話しします。まずエフェクトや制作に対するハードルがかなり下がりました。今までは新しいエフェクトを触るたびに、まずはチュートリアル見ないと少し億劫に感じていましたが、モチベーションを維持したいアフターエフェクツユーザー向けのディスコードコミュニティワイワイ会でゲストとしてお話ししてくれたシアサさんが、作品は手を動かし始めてから何を作るか考える、エフェクトはとりあえず触ってみると言っていて、その考え方がすごく刺さりました。そこで今回このやり方で制作してみることにしました。最初に今までうっすらと苦手意識のあったアドバンス 3D を触ってみることにしました。割と気に入ったものができたので X に投稿したところ、反応が結構いい。ミニチュートリアルとして YouTube ショートにしてみると、これも結構伸びてさらに楽しくなりました。シアサさんの AEP を研究して同じエフェクトややり方を試してみたりもしました。なんでこのやり方で作ってるんだろうと細かいところまで分解して研究。他のクリエイター仲間と意見を交換するのもかなり刺激になりました。やってみたかったことをこの機会に試そうという気持ちで取り組んでいたので、最初の20個ぐらいはワクワクしながらサクサク作れました。しかしそのサクサクはずっとは続きませんでした。ある日、よーし今日も作ろうとコンポジションを作成したところで急に手が止まります。やばい、なんも思い浮かばん。とりあえず作り始めても完成までにかなり時間がかかるし、なんとか完成はしてもいまいち気に入らない。体感としては2個に1個くらいはなんとか作り上げたみたいな作品になってしまいました。インプットが足りてないがかなということでリファレンス探し開始。アニメーションやデザインを探し、今までよりも注意深く見るようにしました。静止のデザインを見たときは動いているところをイメージしてみます。実際に手を動かしていくと、この色にしたらかわいい、こう動かしたらおもろいかもと少しずつアイデアが出てきて、また20個ほど作ることができました。そこからは自分の好きなものをアニメーションにするという方向にも広がっていきました。当時滞在していたハノイで台湾人と知り合い、交流が始まったことをきっかけに台湾への愛が再燃。大好きな台湾のものをアニメーションにしたら面白いのでは？そう思い、これまで撮りためていた写真やジンのイベントで知り合った台湾のデザイナーさんの作品を参考にしながら制作してみました。ファンアートならぬファンモーションとして作ったり、台湾ファンの間で出すとホクホクするワードをデザインに取り入れたり、作っている最中ももっとこうしたらもっと可愛くなるかもと台湾愛が止まらなくなってしまい、逆に完成まで時間がかかりましたが、かなり満足のいく作品になりました。やっぱり好きは最強です。35個目あたりからは値グラフでイージングを調整するようにしました。それまでは苦手意識がありましたが、慣れてくるとこれ速度グラフより綺麗な動きになるやんと感動。またこの頃から外に出た時に周りのものを意識的に見て、次のモーションのアイデアを常に考えるようにしました。デザインだけでなく風景や動きにも注目して印象に残ったものを取り入れて制作。そうしているとアイデアが出るスピードがどんどん上がっていき、55個目くらいからは1日4個のペースで作れるようになりました。誰かとの会話からヒントを得たこともあり、日常のすべてを制作に活かせている実感がありました。そんな感じで手応えをかなり感じていましたが、このあたりで再びアイデアに詰まり始めます。エフェクトのボキャブラリーが尽きてきて、気づけば似たようなものばかりに。ハマったものは何度も使うので手には馴染んできますが、その分作風が偏っていく感覚もありました。もっと違うものを作りたい。そう思い、過去に撮りためた写真や静止デザインを改めてしっかり見直すことに。逆にモーション作品は見すぎると引っ張られてしまうため、あまり見ないようにしました。目に留まったものをヒントに作ってみると、また作品が作れるようになっていきました。そこからはエフェクトをとにかく試して数値をいじってみるというやり方も意識するようにしました。するとなんとなく入れてみたエフェクトや適当に調整した数値が意外としっくりきて、そのまま作品に。意図せずお気に入りの作品が次々とできるようになり、制作がより一層楽しくなりました。
目標にしていた100個も達成。その後も毎日少しずつ作り続けています。今回のチャレンジで分かったのは、作品のアイデアが出ないというアフターエフェクツ初心者の悩みは2つの方法で解決できるということです。1つ目はアイデアが出るように日常で常にアンテナを張っておくこと。見たものや感じたことがアイデアのヒントになります。2つ目はとにかく手を動かしていろいろ試すこと。エフェクトを試したり数値を調整したりすることで好きな表現が見つかります。さらに数をたくさん作ることも大切です。たくさん作ると発想力が鍛えられる上に思考や手も慣れてきて制作スピードがだんだん上がっていきます。悩まずトントン拍子で進むようになると制作がますます楽しくなります。アイデアが出なくて悩んでいる方はぜひ一度試してみてください。お知らせ。この5秒のモーションを紹介するジンを制作します。動画に出ていない作品も収録するよ。7月のジンフェス奈良、ジンフェス松山、8月の文学フリマ香川で販売予定。ぜひチェックしてくれよな。以上、今回は5秒のモーションを100個作って分かったことをお伝えしました。いいねやコメント、チャンネル登録、ぜひよろしくお願いします。これからも一緒にアフターエフェクツの楽しさを広げていきましょう。またね。